諸君は史上最悪の暴君といえば誰を思い浮かべるかな？今から遥か昔、約2000年前の古代ローマ帝国、西暦64年7月18日の夜のこと、ローマの中心にそびえる宮殿の窓辺に優雅に盾琴を弾く青年の姿があった。そして彼は眼下に広がるローマの街を眺め、自作の歌を口ずさんでいたんだ。青年の名前はネロ。そう、時のローマ皇帝だ。早く逃げろ！誰か、まだ子供が中にいるの？街全体が赤い光で照らされ、そこかしこから人々の悲鳴が聞こえていた。一体この時、ローマの街では何が起こっていたのだろうか。実はその時、街全体に炎が燃え広がっていたんだ。ミッドナイトムーン、プレゼンテッドバイアルゴメトリー。なあどもあぜ、月照らす今宵も最高のヘモグロビンを。ミッドナイトの諸君、ミッドナイトムーンへようこそ。ヴァンパイアの剣でっぞ、言うの闇人形のヤミリですわ。一番好きなオリンピック種目はクールランニングですわ。クールランニングはジャマイカ人がボブスレーする映画のタイトルだね。話の舞台はオリンピックだけど、種目の名前ではないよね。あれれれれれ。さて、今宵お話するのはローマ史上最悪の暴君と恐れられた男、ネロについて。皇帝となった当初は民衆から期待を一身に集めていたネロだが、その期待は次第に絶望へと変わっていったんだぞ。言うの希望の星。今から約2000年前の西暦54年、古代ローマ帝国。この年、第4代皇帝クラウディウスが死去した。その後を継ぐ形でローマ皇帝に即位したのが、当時17歳のネロだ。現代において、暴君の代表として悪名を残すネロだが、就任当時は人々から大いに期待されていた。その理由の一つとして、彼の血筋が関係している。というのもネロは、ローマ帝国初代皇帝アウグストゥスの直系の子孫。そのため人々から大いに期待され、ローマ帝国の希望の星と呼ばれていたんだ。実際ネロは人々の期待にたがわぬ才智あふれる青年だった。皇帝に就任する少し前にはローマの政治の中心である元老院で堂々とした演説を披露することもあったようだ。幼い頃から高名な哲学者セネカが家庭教師につけられるなど、英才教育を受けていたことも関係しているだろう。そしてネロ自身、即位した当初は立派な皇帝になろうと努力していた。実際5年ほどは全盛を敷き、国民からの支持も厚かったようだ。意外ですわね。皇帝になった瞬間からやりたい放題していたのかと思ってましたわ。ここまではね。だがネロは20歳を超えた頃から様子がおかしくなっていったんだ。ネロの素行がおかしくなっていった背後には、母親アグリッピナの存在があった。というのもアグリッピナは権力欲が異常に強く、ネロが皇帝になれたのも彼女の策略によるところが大きい。そもそもネロの前の皇帝クラウディウスは毒キノコ料理を食べて亡くなっている。そう、この毒キノコはアグリッピナが用意したものだったんだ。こうして母アグリッピナが皇帝クラウディウスを毒殺したことで、若干17歳のネロが皇帝に即位したというわけだ。また皇帝の母になるという念願を叶えたアグリッピナは、ネロの後見役として政治への口出しを繰り返した。ネロが公的な場に現れるときは常に母アグリッピナが傍らにいたほどだ。だが子供から大人へと確実に成長していたネロは、やがて母の思い通りにならなくなっていく。ネロは自分のやり方に口出しされることを疎ましく感じていたため、次第にアグリッピナを遠ざけるようになるんだ。反抗期ってやつかしら。まあ誰にでもこういう時期ってあるからね。しかし政治に関わることができなくなった母アグリッピナは、そこで信じられない行動を起こすんだぞ。毒親アグリッピナ。なんとアグリッピナは自分の言うことを聞かないネロの代わりに、前皇帝クラウディウスの息子を皇帝に擁立しようとしたんだ。だがその計画はうまくいかなかった。なぜなら突如クラウディウスの息子が死亡したからだ。死因は現代をもっても不明だが、当時からネロが殺したという噂があった。ローマの有名な歴史家たちはネロがやったと断定しているほどだ。ネロからすればクラウディウスの息子が生きていたら母親に殺されるかもしれないという恐怖があったのだろう。しかしこれによってネロと母アグリッピナの関係は修復不可能なものとなってしまう。西暦59年、ネロが21歳の時、権力欲が強すぎる母親を危険視したネロは皇帝暗殺を企てたと言いがかりをつけた。そして部下にこんな命令を下したんだ。母上を処刑してくれ。ネロから向けられた刺客に剣を突きつけられた母アグリッピナはすぐに死を悟った。そして自分の下腹部を刺してこう叫んだという。ここを刺して殺すがいい。皇帝はここから生まれたのだから。なかなか肝の据わっておかんですわね。そして母親という枷がなくなったネロはここからやりたい放題していくんだぞ。こうして実の母親を処刑したネロ、さらにその矛先は妻オクタビアにも及んでいく。ある日ネロはポッパイアという女性と恋に落ちた。彼女は友人の妻、つまり不倫だ。何としても自分のものにしたい。
そう考えたネロはなんと友人を遠方へ左遷させてしまう。そう、自らの権力を乱用して友人から妻を奪い取ったんだ。さらにネロの暴挙は続いた。その頃ネロは制裁を疎ましく感じており、そこで信じられない行動に出る。なんと制裁オクタビアに不倫の冤罪を着せたんだ。なんてことですの、不倫してるのはご自分じゃありませんかと。母であろうが妻であろうが、この暴君は自分に邪魔なものは次々と排除した。冤罪を着せられたその後のオクタビアの運命は悲惨なものだった。妻オクタビアは地下牢に幽閉された。そして縄で縛り上げられ、その後手足の血管を切り開かれ処刑されてしまう。処刑後その首は新しい妻に見せるために宮殿に運び込まれた。そしてオクタビアの首を見せてネロはこう語ったという。僕らの愛を邪魔する者はいなくなったよ。こうして二人目の妻ポッパイアとの結婚生活が始まったのだが、その幸せも長くは続かなかった。それは彼女と結ばれてから3年後のこと。些細なことから二人は口論になる。その時ネロは興奮のあまりポッパイアに暴力を振るってしまった。そして二人だけの寝室に誰も止める者はおらず、なんとネロはそのままポッパイアを殴り殺してしまった。つまりネロは生涯得た二人の伴侶をどちらも殺しているんだ。なるほど、今の話も聞いて納得しましたわ。結婚は人生の墓場って誰かがおっしゃっていましたけど、結婚したら殺されちゃうって意味だったのですわね。解釈がそのまますぎるよ。自分の赴くままに殺していくネロだが、そんな皇帝に対する民衆の評価は意外なものだったんだっつ。民衆から見たネロ、自分にとって気に食わない人間は徹底的に排除していくネロ。そんな彼を民衆はどのように見ていたのか。私生活ではやりたい放題していたネロだが、実はローマの民衆たちからは支持されていたんだ。理由の一つがネロ祭りの開催だった。当時ギリシャあたりでオリンピア競技会と言われる大会が開催されていた。そう、これが現在のオリンピックの起源となっている。しかしネロはそれに対抗し、ローマ全体を舞台にして剣闘士の試合や歌の大会を開催。これをネロ祭りと名付け、誰でも楽しめるように入場料を無料にした。娯楽の少なかったこの時代、ネロ祭りは民衆の心をつかむのにぴったりで、民衆たちは大いに熱狂したという。とんでもないクソ野郎かと思ってましたけど、いいところもございますのね。イヤムリ君はとんでもなく口が悪い時があるよね。でも民衆目線で見たら、ただのお祭り好きの楽しい皇帝ですわ。うん、今のところそうだよね。これの他にもネロにはいい一面があるんだ。西暦64年、ローマで大規模な火事が起こった。火事は9日間にわたって続き、ローマの街に甚大な被害が生じた。そんな中ネロは手腕を発揮する。火災が静まった後、ネロは被災者を収容するため自分の庭園に小屋を建てた。今でいう仮設住宅のようなものだね。また近郊の町から食料を運ばせたり、穀物の価格を下げさせたり、さらには自らの私費を投じて市民に食料を分配したんだ。その後の復興によってローマの街は以前より美しくなったと言われている。ここまでは人々のために尽くしているように見えるだろう。だがこの後、街ではこんな噂が広まっていくんだ。こないだの火事やばかったな。お前知ってるか？ああ、聞いたよ。あの人ならやりかねないよな。その噂とは、ネロ自身が街に火を放ったというもの。火災直後の対応は良かったよね。噂が広まった背景にはその後の対応が関係しているんだぞ。暴君の由来。火災の後、ローマの大部分は焼け野原となり、数えきれないほどの人々が命を失った。そんな中ネロは最悪の政策を発表する。それは巨大宮殿の建設。そう、ネロは火災で焼失したローマ市街の中心部に自らの住まいを建設させようとしたんだ。さらにこの宮殿の建設資金は街を復興させるために民衆から徴収した義援金だった。これに対しては誰もが反発。そうしてあの火事はネロが指示してわざと燃やしたんじゃないかといった噂が広まったんだ。なるほど、自分の宮殿建ててるし確かに怪しいですわね。この噂の真意のほどは不明だ。しかし母親や妻を自分勝手な都合で殺していたこともそんな悪評が立った要因の一つだろうね。確かに疑われるだけの材料は揃ってますわね。冤罪だとしたら気の毒ではあるけどね。だが噂を払拭するために彼が取った行動、これがまた最悪のものだったんだ。ローマの大火事は皇帝が意図的に起こしたものだ。この噂を鎮めたいネロは側近にこう語った。ローマの大火はキリスト教徒がやったに違いない。なんとネロは何の根拠もないにもかかわらず火事の首謀者をキリスト教徒と決めつけたんだ。そしてネロはキリスト教徒の迫害を開始、町中のキリスト教徒を片っ端から捕まえていく。捕まったキリスト教徒たちは悲惨な運命をたどった。多くの人たちは十字架に貼り付けにされた後火あぶりに。さらに捕まったキリスト教徒の中には民衆が見守る闘技場の中でライオンと戦わされた人もいたという。彼らの運命は言うまでもないだろうね。ラ
ライオンが勝つのに10万ぶっ込みますわ。ぶっ込まないで。はい。キリスト教徒を片っ端から処刑し終えたネロは、これで民衆はおとなしくしてくれるだろうと高をくくっていた。しかしネロの人気は先の火災以降回復しなかった。火災の被害だけでなく、復興の名目で多額の税を徴収される。徴収した税は町の再建よりも皇帝の黄金宮殿の造営が優先された。これによってローマ全土で急速に秩序が乱れ、各地で反乱が起きていた。そんな状態の西暦67年、ネロは逃げるようにギリシャに長期の旅行に出かけるんだ。ネロってひょっとしてバカなのかしら。マジでそんなことしてる場合じゃないよね。そこでネロは伝説を残しているんだ。ギリシャに着いた彼は強引にオリンピックを開催させる。この時すでにオリンピックは西暦65年に行われたばかりで、次の大会は69年に行われる予定だった。当時からオリンピックは4年おきに開催される大会だったにもかかわらず、皇帝の権力を使って無理やり開催させたんだ。その大会で彼は信じられない数の種目に出場している。その数なんと1808種目。その中には自分が好きだというだけで追加した立て事や歌まで含まれている。そして1808すべての種目においてネロは金メダルを獲得しているんだ。はいはい、こんなの絶対やらせですわ。そうだ、おそらくネロを恐れた審判が気を回した結果なんだろう。ちなみに歌に関しては牛よりもひどい声だったと言われている。こうしてネロは1年ほどの間ギリシャでやりたい放題した後、西暦68年にローマに帰国した。ネロは時が経てば反乱も静まるだろうと見ていたが、世の中そんなに甘くはなかった。結果ネロは反乱勢力から国家の敵と認定され、資格を差し向けられるんだ。そして資格に剣を突きつけられたネロは自らの死を悟り、最後にこんな言葉を残した。なんと惜しい芸術家が私の死によって失われることか。そう言い残すとネロは自らの剣で喉を突き刺し命を絶ったんだ。去年30歳だった。諸君、無理せずでいいんだぞ。してよ、おい、落ち着くんだぞ。ヤミリ君、ヤミリ君。